ではフレネルレンズを使って草に火をつけるっていうのをやってみようかと思います。まだ8時半なので少し早いんですけども、やってみます。この実験は理科実験の原点ですよね。皆さんもやったことあるんじゃないですね。このフレネルレンズ10年ぐらい前に買ったんですけども、こういうこれをやってみようかと思って買ったっていうのがかな。頑張れ。草はどこに焦点が合ってるか今一つ分かんないですね。つきましたね。でも聞いた。ついた。来ましたね。これで本当は焼き芋でもすればいいんですけども、今日はつけるだけっていうことで、これは危ないので